こんにちは皆さん。この動画では iOS デバイスを使って OnePlus Nord Bud Sphere Pro ヘッドフォンのバッテリーレベルを確認する方法をお見せします。基本的にいくつかの方法があります。最初の方法は WeJet を作成します。スペースを3押しします。左上のエディトプラスをクリックします。WeJet を追加します。下にスクロールしてバッテリーをクリックします。では自分に合ったウィジェットを選んでください。それで私にはそれで大丈夫だとしましょう。決めたらウィジェットを追加とクリックしてください。ここでバッテリーレベルを確認できます。またはアプリに行ってここで確認することもできます。そしてこれはより良いオプションです。ハギのイヤーポッドとニュディのイヤーポッドのバッテリー3量を確認可能です。そして充電ケースのバッテリー3量も確認できます。この動画をご視聴ありがとうございます。役立ったらチャンネル登録といいねをお願いします。私本当に大切です。またね。